にちは。防水ファイヤーライター。完全防水で誰でも簡単に火がつけられる着火剤。たとえ防水ファイヤーライターが水に濡れてしまってもすぐに火をつけることができます。そして一度火がつくと水をかけても消えないので突然の雨にも負けません。燃焼時間は13分から17分。バーベキューではもちろん暖炉での着火剤としても最適です。さらに水の上でも着火が可能。火種と火消し一体バケツとして花火などで安全にご利用いただけます。防水ファイヤーライター、絶対に失敗しない着火剤です。
カにしてたよ。やば。大当たり。やば。大当たり、本当に大当たり。やば。ん？やばい。やば。